にわっち。そろそろ部屋の掃除をしないといけない気がする。にわとりには、いつもしようと思って結局しないにわよね。やり始めると止まらないにわけどね。さて今回は生春巻きを作ってみようと思うには。なんで生春巻きなのかというと、前に米粉を紹介したにわでしょ。なんかその米粉を使ってライスペーパーが作れるって情報を入手したので試してみたいと思うには。材料はこちら。これらをよく混ぜて平たい皿にピンとラップを貼り、その上に生地を薄く伸ばしてレンジでだいたい50秒ぐらいチンすれば OK には。このやり方って前に紹介したクレープの生地きれいに作る方法と同じにはね。んで完成したのがこちら。ラップから外して、ちょっと小さいにはね。もっとでかい皿で作らないとあんまり中身の具材を詰められそうにないには。まあとりあえず詰めてみるにはね。野菜のせのせ、エビのせのせ、巻いて、こんな感じには。具材は好きなものを入れればいいと思うんご。あーん、破れてるにわん。ちょっとさすがにこれで完成、米返し行くよってなると、ふざけんなーって米で溢れそうだから、急遽市販のライスペーパーを買ってきたには。これで300円ぐらいにはけど、20枚入ってるから1枚あたり15円ぐらいだし、そんなに高いものでもないにはね。しかもめっちゃ日持ちするには、2021年の7月まで持つみたいには、およそ3年にはね。袋には最初からジップもついてて便利んごんね。さてさて、市販品はどんな感じにわかんね。ほう、ペラッペラだけどしっかり乾燥してて硬いには。丸い下敷きみたいにわんね。さっきの手作り側とは全然違うんご。それではこれを使って作ってみるんごんね。市販品はまず40度ぐらいのぬるま湯に軽くつけて戻すには。そしたらまな板の上とかに置いて具材を乗せて巻き巻き。巻き方は春巻きと同じにはね。表面にエビとかを浮かび上がらせたいならこの辺りで乗せて巻くといいには。はえー、さっきまでカッチカチだったのに少し水をつけるとふにゃふにゃにはね。割と適当に巻いてもそれっぽくなるには。エビバージョンの他に鶏胸肉バージョンも用意したには。んで完成。ソースは市販のドレッシングでもいいけど、せっかくなのでこれらを混ぜたスイートチリソースってのをつけてみるには。さてさて、気になるお味の方は。おーん、くっつけて並べると皮がくっついちゃうにはね。でも引っ張れば破れずに剥がれるには。結構丈夫にはね。その丈夫さともちもちさが特徴にはね。噛んでも簡単には噛み切れないほどの弾力には。ただソースがちょっといただけなかったにはね。普通のドレッシングの方がにわは好きには。ふむふむ、なんかこの皮のもちもち感はデザートに合いそうなので、デザート生春巻きも作ってみるんご。実際デザートレシピは結構あるにはよ。今回の具材はカスタードクリームとホイップクリーム、あとはバナナと焼きリンゴを用意したには。それではさっきと同じ要領で巻いていくんご。もう面倒なので見栄えとかは気にしないには。苦し紛れのチョコソース、あ、でもこれかけると手づかみで食べられないにはね。失敗には。でもお味の方はいいぞ。これちょっと塩っ気のあるもちもちの皮と中身の甘い具がいい感じにマッチ、にわっちワンタッチには。にわ的には生春巻きの皮はおかずよりデザートに特化して研究したいところにはね。さて次回はインドカレーの前に予行演習として市販のカレー粉を使わずにカレーを作ってみるには。お楽しみに。それではにわとの触れ合いコーナーへゴー。言うて同じ調理内容の動画そんなに見たいには。エンペラを剥がした時にできる皮の剥がれた跡を切って開くと両端に軟骨の部分が来るから、それを削ぎ落とすには。やり方調べるの億劫だったには。
断末魔かな。なるには、確かに鮮度悪いとやっぱ良くないにはやろんね。刺身とイカ丸々買うのを比べてってことには、手間はかかるけど丸々ならゲソとかもついてるから特にはね。え、2話みたいなのいるの。でもこれアマゾンでは割とポピュラーにはよ、値段もそんなに高くないし。ファ臭そう。寄生虫擬人化とかめっちゃ依存してきそうで可愛い。後取り解説にわからんね。むしろ喋ることなくて困ったには。そうには、刃先でシュッシュッてするには、300円ぐらいにわかんねえ。100や200じゃ収まらないには。こんまだってアワビなんてやったことなかったにはもん。雇用してまだないにはね。言うて釣りしてる人の方がにはより詳しいやろ。まあ輸入とかあるし昔よりは作りやすそう。結婚してにはもパフパフシュルー。合法的に美少女と触れ合えるにはね。度を超えた不謹慎中はネット遮断して謹慎して。この世の大半の人が何もできない人みたいに言うのは NG。 わざわざいたずらしに行く人たちのメンタルをにわは理解できないには。そんなにこれら使う。そうには、にははインドア派にわからねえ。電線にノスタルジーを感じる人たちもいるにはしんねえ。肉になった状態なら、まあ結局小さい頃から食べてれば平気なんにはやろんね。鶏の癒しボイス集発売不可避。言うて2話の画力は商業レベルではないから知り合ってもね。画像はイメージには、ギャグ漫画特有の不死身性。ピクシブファンボックスで支援してくれているスポンサーの皆様、前回の動画を宣伝してくれた方々にはありがとにわっち。それじゃあ今回はこの辺でバイバーイにわっち。